は、いや、現在自分はカラオケレインボーさんというところに来ているんですが、そちらにあるメガプレートというものを食べたいと思います。結構辛いんですけど、やっぱり量多いな。これだけでレインボーさんのスイーツが全部満喫できるものになっているようですので、アイス溶けないうちに早速いただきますね。あ、全部ではさすがにないか。山盛りプレート、本当になんかある意味頭悪いって言ったらあれですけど、ひんやりしたスイーツとともにサクッとパンやまろやかなアイス、ホイップクリームいっぱい楽しめて美味しいです。さらにはーって、それはちょっと違うかな。サクッとホームパイ、ふんわりシフォンケーキ、もっといろいろ味わ、さらにアイスも抹茶やマンゴー、いちごなど様々な味が入っているから飽きてこない。こういうの本当に嬉しいですね。まさにスイーツの夢、山を実体化させたような商品と言えるでしょう。あなたもカラオケレインボーで夢の世界に浸りませんか？ごちそうさまでした。まずアイスだけでもバニラ、イチゴ、チョコの甘みや甘酸っぱさ、まったりとした甘さが広がってくる様々な、一方ホイップクリームはさっぱりとした食感もみんなまろやかに届けているから、ね、ギュッとしたホームパイらしきお菓子やリフォンケーキのふわふわ食感も楽しめてとっても美味しかった。本来だけなんですけど、一人でも十分ペロリと食べられるのは私だけかもしれませんけどね。今回食べたのプレートは名前を覚えてる。味、甘さ、たっぷりとした届けるクリームなどが一度に楽しめるとても美味しいスイーツだということで、ご検討させていただきます。それでは、本日もご視聴ありがとうございました。あなたの近くにレインボーさんがあったら、ぜひ食べてみてください。それでは、また次回の日曜日食レポ日記でお会いしましょう。演武終焉。